恥ずかしい。私ったら、なんてハレンチな妄想を。みゆき、つけてみてくれないか。え、お客様のために作られたようですわ。いかがでしょう、ご意見さえ伺えれば。よく似合ってるよ、みゆき。本当にそれでいいのか。これがいいんです、お兄様が選んでくださったのですから。戻る、中で待っててくれ。はい、お待ちしています。みゆき。まさか。壁に耳ありだ。改めて誕生日おめでとう、みゆき。お兄様、どうもプレゼントしていただけるなんて。今度こそ一生大事にします。